Why? The air and water flow はい、ヤスオです。ボーレムやっていきます。今日はですね、公式生放送第113回目で紹介されていた内容について話していこうかなと思います。もういいよね、 YUN の最初のくだりは。ということで早速まず一つ目、こちらの画像ですね。こちらの画像はまあもらったものなんですけれども、オーブバリス、つまり金星のオープンワールドのフィールドマップにいる原生生物ということで、こちらはですね、草原の方とはまたちょっとと役割が違っていて、まあ捕獲することができるんですけれども、草原の方はね害虫で、こちらの方はですね害虫じゃないな害獣で、こちらの方はですね希少生物もしくは絶滅危惧種的な、設定されていて、まあエイドロンの草原とはまたちょっとね、設定が変わっていると。ただしですね、一部なんか気持ち悪い見た目をしていて、これはもう絶滅していいんじゃないんですかね。来たね、ボーバンのデラックスキン。いやーかっこいいね、胸のところからなんか蒸気を発しているんですけれども、スチームパンクっぽいよね。いやボーバンらしさは出ているしかっこいいね。ただシャンダナはこれ今回ないんだったっけ。あ、その代わり武器があるのか。次ナイダスです。いやかっこいいな、肩のところがなんか目ん玉がついていてちょっと気持ち悪さは残っているけど、いやかっこいいな、なんつうのかな、このアーマーっていうか鎧っていうのかな。ここからさらにどんどん派手派手になってくるんでしょう。背中のなんていうのかな、骨の部分もかっこいいし、いやいいねナイダスくんのデラックスキン。いやーかっこいいな。このさ青い腕は何なんだろうね。骨なんですよ中身が、どうやらよくよく見ると。でですね、これどっちが本当の腕なのかちょっとわかんないんですけれども、ちょっと待って、おいストップ、なんで地球にリレーがあるんだ。これはもしかしてリレー再建イベントか。これ Xbox 版かもしくは PC 版のはずだから、地球にリレーがないはずなんですよ。 PS4 にしか地球にリレーがないんですよね。つまりこれは来るのでは、リレー再建イベントが。でもてですね、ちょっと気になったことがありまして、需要と供給によるフォーチュナでギアの価格が変動するみたいですね。ここちょっと面白い、システムだなって思っていて、ぜひともギアだけではなくフォーチュナで、交換する、まあ設計図とかでもちょっと、需要と供給によって値段が変更するシステムを取り入れてほしいかな。ギアだけになってくると多分ねインフレすると思うから誰も買わなくなると思うんだよね。まあその交換の通貨がちょっとどうなのかっていうのがまだわかんないんですけれども、まあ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 、これは面白いシステムなんじゃないんでしょうか。需要と供給によるギアの、価格変動は。さらにフォーチュナの、配信時期ですね、アップデート時期なんですけれども、夏の終わりから秋にかけて、アップデートするみたいですね。予想以上に早かったかな。去年のエイドロンの草原は確か10月ぐらいだったかな。なんで天の声で発表されてから10月だったから、今回は本当に早くアップデート来るんじゃないのかなと思います。ただしですね、後々紹介するレイルジャックの方はですね、あの天の声で一緒にね、紹介されていたんですけれども、レイルジャックの方は今年の最後あたりに、実装予定ですね。さらにフォーチュナで、まあ、シータスのようにクイルというシンジケートがあるみたいですね。まあ名前は違うと思うんですけれども、そのシンジケートによって、オペレーターのアンプかな、ソラリスユナイテッドアンプという紹介されていたので、まあねそちらでまた新しいオペレーターの可能性が秘められたんじゃないのかなと、新しい可能性が切り開けたんじゃないのかなと、ちょっと噛んだけれども、はい、ぜひともこれは楽しみかなと思います。前紹介した画像のこのアンプっぽい、まあ、像っぽいものが多分作られるんじゃないのかな、今回のこのフォーチュナによって。なんでねこれはちょっと楽しみかな。だってセカンダリープライマリー、近接ってあるからね、多分これがそのクイル枠になってくるんじゃないのかなと思います。でもてさらにですね、オーブマザーズ、つまり大きなクモちゃんですね。まあ散々紹介されてきた大きなクモなんですけれども、こちらエイドロン枠っぽい感じですかね。ただし今までのようにエイドロン、まあテラリストというね戦い方とはまたちょっと違っていて、投資することによって、何かを投資することによってこいつを倒せるようになると。
わお。やばい、今ちょっとヤスキンがヒュンヒュンしたわ。わお、なんか来た、なんか来た、バットマンの車来た。なんかバットマンの車が分解された時こんなやつに乗ってたよね、確かね。すげえ、コーパスの技術やっぱすげえな。ほい、さらにですね、まあもちろんホバーボート以外にもこの、ザ・バリスの方でですねアークイングに乗ることができますね。はい、さらにエイドロンの方でもホバーボートが乗れるようになると、これはまた面白い挑戦なのかなと思います。これは面白いな、いいな、ホバーボートをエイドロンの草原で乗れるっていうのはまた面白いのかなと思います。移動手段が増えるっていうのはまたねいいことなんですけれども、さらにホバーボートなんですけれども、アークイング召喚するようにギアを消費するわけではないっぽいですね。あとですね、今回使われたフレーム、ブラドさんなんですけれども、名前なんだったっけ、レベラントだったっけ、そんなような名前だったんですけれども、前紹介されたアビリティとはだいぶ変わりましたね。1番も変わったんだったっけ、特にねなんか覚えてないんだよね、そんなに詳しいの。4番がやべえなっていうぐらいしか覚えてなかったんですけれども、1番なんかターゲット式のアビリティなのかな、で、発動するとこのように味方にしますよと。そしてですね、その味方が倒されたら小さな煙を発生するようになって、その煙がダメージソースっぽいですね、 AOE と。でさらに2番ですね、今使ってるこの鎧なんですけれども、これ攻撃されることによって敵を味方にするのかな。でさらに3番なんですけれども、霧になって突進するというアビリティで、これに当たった敵がどうやらヘルス吸収になってくるのかな。まあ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 、前紹介されたところとは変わってないですかね、この霧の突進に関しては。ただし4番がね思いっきり変わっていて、今までお手軽 CC 感はあったんですけれども、このようにバレリーナになるとフィンガーレイザーになって、まあバレリーナするんですけれども、この見た目どうなん、完全イナロスやん、この動き。ただレーザー生やしてるだけやん。さあ次がですね、レイルジャックですね。大きな船に乗って敵の船をぶっ壊して回ろうぜっていうゲームモードなんですけれども、このレイルジャック、惑星間、全部の惑星間移動にこれを使いたいみたいなことは前言ってたので、まあそれに合わせて実装してくるのかなと思います。ちょっとテンポが悪くなりそうでちょっと怖いんですけれども、あとですね、ソロでも可能にできるように、その自動タレットを化するモジュールみたいなのを制作、そして船とかも購入できるようにするみたいなことは、述べてましたね。なのでこれどうなんだろうな、タレットとかの性能とかも変えれるようにしたりだとかしたら、すごく面白いゲームモードになりそうなんですけれども、もう少し自由度があればね、はい、面白くなりそうかなと。まああと今回紹介した船なんですけれども、まだまだ拡張機能を持ってるっぽいですね。はい、なので今後に期待と、第2の船になる可能性がありますね。これぜひともデコレーションしたいな、ちょっと面白くなりそうな気がするんだけどな、どうなんでしょうか。まだまだね、拡張機能があるということで、はい、というわけで今回はこんぐらいかな。そんなに画像も多くもらってなかったので、特に紹介する内容もあまり多くはなかったんですけれども、まあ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 、結構ね、気になったところをピックアップしてまあ紹介したので、このレールジャックがすごく楽しみなんだけどな。あとそうだね、オペレーターのアンプ、新しいアンプ的なものがまた一つの楽しみになってくるのかな、今後の期待かなと思います。以上やすおでした。またね、バイバイ。 Cold the air and water flowing, Hard the land we call our home, Push to keep the dark from coming, Feel the weight of what we owe, ThisThe song of sons and daughters, hide the heart of who